比内町は、かつて、秋田県北秋田郡にあった町。2005年6月20日に、同じ北秋田郡に属する田代町と共に、隣接する大館市に編入され廃止された。編入後、大館市比内町として地名が残った。町の南東部は高い山々があり、北西部は平地が広がる。町を貫くように西川が流れる稲作が盛んだが、 ホップやトンブリの生産も行われている。また、かつて大谷、大久津、立又、大牧、大沢、藤原など多数の鉱山があり、金や銅、石炭が取れた。日本産、大地鳥の一つ、比内地鶏は、町の鳥になっている、国の天然記念物比内鳥を食用に改良したものである。特産品として全国に流通しているが、 町発行の証書を掲示していない焼き鳥や、食堂のものは偽物である、可能性があった。町村製紙工事の北秋田郡山、旧線、田村十九、旧大久津村二十、旧東建村二十一、旧西建村町内には、縄文時代のものと思われる遺跡があり、歴史はかなり古いと思われる。この地域が初めて文献に登場するのは旧世紀である。町名の語源は、 アイヌ語のピナイ、またはピンナイに由来すると言われる。1955年の町村合併時に成立した新町の名称として、比内が採用されたが、本来は大館周辺も含む道の区国比内群という広域地名であった。国道103号が中心部を通っていたが、1983年に米城川北岸に大館バイパスが開通し、当庁を通らなくなった。 また、国道285号は1982年に終点が高野巣町から和野市に変更され、町の中心部東側を縦断するようになった。ありがとうございます。